つも意識をできる状態っていうのをつけるのがいいなと思って、でリノーセラピーの枠を超えて、できればこう健康とか美容とかそういうのをなんか1ヶ月に1回何かの形でこう、あ、そうだったそうだったみたいな思い出す機会をみんなでシェアできたらいいなっていうのがこのクラブの話なので、興味のある話ない話あると思うんですけれども、こういろんな方面からそういうのを伝えていけたらいいなっていうのがこのクラブの始まりです。選択は間違いたくはないですよね。そういう部分で、今日はね、いろんな形の、ノウハウだとかね、そういう部分をお伝えしたいと思います。どうした？ものすごい。もうすごい。何やねん。ものすごい何？ものすごい変わりました。ものすごい変わった。変わったいう人ちょっと変わったいう人。全員変わりましたよね。ちゃんと返事してくれたっていう人はどれぐらいいます？ほんまかしますか？はい、ありがとうございます。やっぱりね、みんなね、今日の人すごい優秀というか、普通よ。これ反応がね、出にくい人もやっぱりいるわけなんですよ。オーリングでもそうなんだ。大体この人数から2、3人は私変わらないとしてだからね、今日来られてる時の結構これハードル高いと思うんで、もっとバラバラな反応が出ると思っとったんで、出ない人がなんでかという話をするわけやけど、みんながちゃんとした答えできとうから、やっぱりちゃんと答え出てくるでしょ。出ました。よかったな。出ました。わかりました。だからね、人間の体ってものすごい正直なわけですよね。OS ひとみちゃんわかるか？どうやらわからんわな。OS な。OS って何か知ってるってかおりちゃんに言うたら、映画館とかでスーパーバージョン。そうバージョンのことやな。だからもう絵空事のことでも何でもなくして、そういうのが存在するんじゃないか。だから遺伝子その DNA いうのでも解明はもうされてるんですよ、ね、どういう配列でどういうものやっていうの分かってるんですけど、最後に一つだけ分からない問題があるんですよ。じゃあそれが誰が作ったかいうのが分からないんですよ。でね、ハイヤーセルフとバリアント、このまたバリアントっていうの、お姉さんなんかアカシックレコードって聞いたことあるでしょね。アカシックレコード聞いたことあります？言葉だけね、アカシックレコードって聞いたことある人います？レコードやったら知ってる。これね、このバリアントからアカシックレコードで検索したらいろんなの出てきます。これがね、めっちゃくちゃ面白いんですよ。宇宙のどこかに、この宇宙すべて、多次元宇宙でこの宇宙っていうのができてるんですけど、宇宙のすべてのこのデータが収まってる時空間のことを言うんですよ。そういうのを言ったらね、もどいでしょ。で、人間の中にもそのハイヤーセルフっていうすべての自分の過去のデータ、今のデータ、未来のデータもあるっていうのがハイヤーセルフ。それを統括したまたデータベースがこのバリアント、アカシックレコードっていうのがあるわけなんですよ。っていう書いてるお寺を自分が生き返ったら調べたら分かるっていうふうに思ってそこでサインしてやらしいのね。で、その人はそういういろんな体験して生き返るわけよ。で、なんで生き返ったかって言ったらさ、未来に行ってきたんよ、この人。未来に行った時に自分がこういう形で天文学の博士やからさ、子供を前にして星座の話をしてる未来が見えたらしいよね、この人。そしたらその瞬間に、あ、俺は生き返るんやと思ったらしいのね。そう思った瞬間に生き返ったらしい。で、この波動を上げる方法としてね、今日前僕がやった時来てくれたでしょ、集中力のトレーニングっていう、あれがその一環になるわけなんね。集中力を、超えたところにまた別の世界があって、そこで物事を考えたり行ったりしたら間違いが起こらないっていう、そういうゾーンっていう世界があって、そこに一流のアスリートだとか経営者は入っていくことによって最高のパフォーマンスができる、ね、最近やったら西堀選手がスーパープレーをした。彼はそういう
集中力を超えたそういう直感力の世界でプレーするから、ああいう大舞台でもそういう失敗のないプレーができるという。